夕飯美味しかったね、旦那様。そうだね。こうやってゆっくり温泉に来るのもいいわね。そろそろ言うべきかな。夕飯も食べて一息ついた頃合いだし。どうしよう。夕飯食べ終わっちゃったけど、この後は？いや、まあ当然お風呂よね。こんな時こそ男らしさを発揮すべきではないのか？たとえ断られたとしても、前のめりで死ぬのが男の生き様となれば。一緒にお風呂に入ろう。なるほど、さすが旦那様、そういうのははっきり言うのね。はい、男らしくありたいので。なるほど、それは見上げた男だ。それでどうかな。そうだな。じゃあちょっと先に入っててもらえる？本当にこれは現実なのか？なんか現実感なさすぎで心がふわふわするというか。少し電気消してもいい？明るいとちょっと恥ずかしいから。はい、全然大丈夫。これは本当に現実なのか、それとも夢なのか。ほら、まだ見ちゃダメ。ごめん。月明かりに照らされたその姿はとても神々しく、もう直視できない美しさだった。何を喋っていいのか全くわからなかった。ただ一つ確かなことは、ここが現実で、お嫁さんがとにかく可愛いということだけ。月が綺麗ですね。それって夏目漱石？え？ああ、そっか、これって夏目漱石が I love you を訳すとき、日本人くらい遠回しな表現っていうので考えた。せっかくなら遠回しじゃない言葉で言ってほしい。それを私に言っていいのはナサ君だけなんだから。司ちゃんのこと愛してるよ。そういえば、時子さんが言ってた司ちゃんからの愛情表現ってどんな感じなの？それ今言う？いや、でも確かに時子さんに言われて気づいたけど、司ちゃんからあんまり直接的な言葉は聞いてないなって。いや、そんなことは意識してないだけで、そこそこ言ってるよ。でも司ちゃんの思ってる量の倍の量言って普通だって。あいつの言ってることを真に受けないの？じゃあ今日は言わない感じ？いや、それはその、何よその目は。分かったわよ、じゃあ言うわよ。ナサ君のこと愛してる。僕倒れそう。ちょっと全裸で倒れないで。だけどそうやって言われるのはやっぱり嬉しいし、司ちゃんのそういうテレアなとこ大好きだよ。ちょっと司ちゃんは、なんかバカにされたみたいな気がしたので。仕返し。もうじゃあ僕も。これはひどくない？なんとなく夫婦二人きりの幸せな時間だなと思った。